疲れ様。お疲れ様です。早乙女と白木が失礼なことしたみたいね。ほんとごめんなさい。よかったらこれ飲んで。ありがとうございます。社内コンペの企画？はい、提出前の最終確認してました。よかったら私の企画も見てくれないかな。感想を聞かせてほしいの。弥生ちゃんのも見せてくれる？ああ、いいわねこの風刺。弥生ちゃんらしくて素敵。ありがとうございます。